どうも皆さんこんにちは、こんばんは、ゆうこるです。今回なんですけども、こちら新百式チャレンジを豪天で破壊していこうと思います。はい、もうどう考えても豪天使ってぶっ壊していこうということで、今日は実際に豪天使って遊んでいこうと思います。編成紹介していきます。はい、まずリーダー豪天です。レダチェン遅延2つに豪天武器継承です。はい、でからのこちら、ウィスキールです。バインド毒目覚め遅延2つにパイモン継承ですね。はい、チーム HP ドロキョウです。でからの神結び回復ドロキョウ回復強化2つ遅延4つにこちら黒飛び継承です。あ、ごめん、遅延はなくていいわ。回復強化2凸しとけば OK で黒飛び継承です。余裕があれば回復強化4凸しといてください。距離エルジプラスアシスト無効回復潜在にこちらイナ継承です。でからのゼノシルバです。無効感プラス上限解放マシンキラーに、こちら鏡で輪廻つけてあげて、ラストフレンドお邪魔目覚め耐性豪邸にマシンキラーにこちらミケ継承です。基本的に PDC が最低限の潜在で、余裕があればもうちょい潜在つけておいてあげればなおいいですが、全然この潜在だけで楽勝で勝てるので、このとりあえず PDC の通りの潜在と超惑星等だけは必ずつけてもらえればなと思います。これ組むだけでめちゃくちゃ簡単に100式勝てます。豪天があまりにも強いです。625分の1超重力ですから関係ないです。実際に使っていきましょう。さあ、1階層からやっていきましょう。パイモン打ちます。はい、で黒飛び打ちましょう。でイナ打ちましょう。で豪天打ちます。はい、そしたらウィスキール使いましょう。で壁結び打ってあげて輪廻打ちます。はい、で豪天打ってあげて変換です。リーダーの豪天打ちましょう。これで闇のゴゲシ含みながら全力コンボ組んで13コンボでワンパンしていきます。もうこれで18コンボ組んで倒していきましょう。もう1階層突破です。てかね、今回の百式はね、おもろい。正直ダンジョンはうざいし、めっちゃくちゃギミックキモいけど、まあ、短いってだけで面白いわ。マジで、あ、このゲーム短いだけで面白いんだなって思った、俺は。まあ、ダンジョンは正直あんま面白くないんだよ。けど、短いから面白い。なんか、ミスってるから L 字組んでいこう。とりあえずアシスト無効回復組みます。なぜか豪天のスキル、あ、多分俺スキル使う順番間違ったかな。豪天打ってからフレンド豪天打って突破してくださいね。多分俺なんか間違ったわ。まあでもこれで一回アシスト無効回復していきます。はい、そしたら豪天打ってあげてアシスト無効回復もう一回組んで殴っていきましょう。ちゃんとレシート通りやってね。1階層もずっと俺多分頭悪いからミスっただけだわこれ。はい、で回復音ゲシ組みながら殴っていきましょう。14コンボです。これでまずは半分まで削っていきましょう。で豪天打ちます。はい、これで回復音消し含みながら、闇の3セット組んであげて15、16コンボです。さあこのまま突破していきましょう。で、まあ、続きまして、もう3階層です。もう3階層早いな。3階層ここは強力使って豪天打ってワンパンしていきます。もうここで強力ほぼ確定打ちしても全然いいぐらいの感じですね。強力はもう普通に使っちゃっていいっすよ。あ、やべ、あれ打つの忘れた。ウィスキール打つの忘れたんで、まあ一旦これで殴っていきましょう。17コンボです。さあこれで削っていきましょう。突破していきます。ワンパンです。十字はないから超暗闇目覚めは気合、5分の1なんだよね降ってくんのが。だからもう仕方ない、それは気合で。4階層はこのまま倒していきます。はい、いい気合じゃない。はいはいはい、いいね。これで無効貫通組みながら11コンボ組んであげてワンパンしていきましょう。突破です。はい、さあ続きまして、5階層です。
うん、シャイニーチャージは紙結びからの正方形でワンパンしていきたいんだけど、最高じゃんこれ、マジで当たりじゃないね。紙結び打ってあげて、合点打ってあげて、無効管組んでいきましょう。いきます。お、光とひね、リダフレで8コンボ加算あるんで、もう正直余裕だと思います。これで無効貫通含みながらリダフレ8コンボ加算利用してあげて17コンボです。はい、いやマジでこれコットン、あの火のコットン引いたせいでマジ地獄みたいに超辛い振ってるんですけど、あの5分の1なんで、まず1番は避けることで、食らっても、まあ、言うて強点なんで全然ご了承で倒していけると思います。はい、でここはまず1回ゼノシルバー打ってあげて、1回耐久、はい、これで1回回帰恩下し含んで耐久します。はい、13コンボ OK でからのゼノシルバーと強点使ってワンパンしていきましょう。倒します。はい、マジね、このダンジョンね、敵キャラによっての当たり外れやばいんですよね、マジでガチえぐい、多分今までで一番えぐいんじゃないかってくらい敵キャラの当たり外れがあるダンジョンだと思います。はい、でこれでしっかりとワンパンしていきましょう。突破です。そうだからさっき言った通りゼノシルバーとかゴーテンとかにマシンキラーつけておくと、あのこういう階層でキラー乗ってめっちゃ強いです。乗せれるなら乗した方がいい。7階層です。ここは、まあ、初手は普通に殴りましょう。いきます。闇の無効貫通含む、ん、なんかコンボ数足りなくね。あ、4、あーあーあ、にゃにゃにゃんじゃないよね。ウィスキール使いましょう。全然こっちはにゃにゃにゃんしてないんだよな。で、強点打ちます。距離打ちましょう。全力でいくぞ、いくぞ。倒せるかな。コンボ数が足りるかわからん。何コンボ組めばいいの。16コン、何枚のコンボか。いきます。平積みでいいや。これで回帰恩返し含みながらの平積み組んであげて11コンボです。これでまずしっかり一発全力で殴っていきます。はい、でからの無効貫通で2パンしていきましょう。もう完璧じゃないこれで。マジで完璧でしょこれ。なんならレツクも、オッケー。これで無効貫通含みながら倒していきます。12コンボです。ナイス。まだ7分、え、ここまで7分ですか。早すぎるだろ。え、もうボス回想です。え、早すぎん、はちょっと待ってこれ。え、待って、俺なんでノバで頑張ってたん。ちょ、悪い言うけどさ、え、圧倒的に豪邸の方が強いぞ。こんなマジ豪邸以外使う必要ないやん。最適性って文字取ろ、あのノバから。俺ノバめっちゃ強いやんと思ってやってたんだけどさ、待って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 、そんなん全然こっちの方が強いやん。え、バケモン。やっぱさ、なんかうすうす気づいてはいたけどさ、ゴーテンって陰の加護があるから強いわけじゃないんだな。こいつ陰の加護なくても普通にぶっ壊れに変わりねえんだな、本当にな。やべえわこいつ、ガチで強すぎる、あまりにも。でここもここもしっかり回帰恩返し組みながら殴るだけ。トゲ効かないからね。まあ効くんだけど効かないから大丈夫。これもうゼノシルバーでしょ。ゼノシルート。やっぱあれだね、その。紙結びには回復強化
4凸しといてもいいかもね。あのこれ以上に多分時自由に触れるから、現状でも相当自由に触れるんだけど、さらに自由度高まるんであってもいいかも。はい、まあ、あの最悪な敵いっぱい引いても全然大丈夫です。で、ラスト9階層です。ここはもうひたすら削るだけ。やべえな。じゃあウィスキーで使ってあげて、光点使って殴っていきましょう。僕はさ、メコカン組まないとやっぱダメかな。まあだから言うなら、お終わった終わった。回復頑張れ、いけ。どう27万、どう耐えれる、どう終わった。あぶねー、マジパズルミスほんとやばい。バルレットは来たし、かも最悪。強力使おう。リスキー入れたら次のターンに来んなよ。有効活用するんだけどさ、文句言いながらも。オッケー。これで無効貫通含みながらちゃんと回復音消し組みましょう。本当にこの遠征回復音消し必須です。はい、こうやって組んであげれば大丈夫。よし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 、オッケー。ルーレット来い、ルーレット来い、ルーレット、ルーレットしろ。ナイス。お前がナンバーワンやは。ルーレットどころかもう紙盤面じゃん。何これ、豪天接待ですか、もしかして。え、マジで何これ、本当に紙盤面なんだけど。え、便利すぎる、便利すぎる。何これ、これでいいの本当に。え、ずるくないこれ、豪天接待じゃん。はい、でこれで闇の無効貫通組みながら殴ってあげて、まずは削っていきます。はい、これで一発削りで、豪天使いましょう。でからのゼノシル打ってあげて、ルーレットないけど平積みで殴っていきます。はい、はい、これでしっかりと10コンボ組みましょう。 OK。 で、まあ、また無効貫通で半分まで持っていきますと。そしたらここからまたシールド2回割りましょう。はい、シールド2回割っていきます。OK、 これでまずシールド割りましょう。でもあれか、やっぱ結局豪天使ってのも一番時間かかるのはボスなんだね、やっぱりね。まあボスが一番うざいか、そりゃそうだよな。はい、でどうせお前ルーレットしてくるだろ、分かってんだよ。バレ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 。これマジで便利だな、このルーレット。これで OK じゃん。でこれ敵がさ、豪天を接待してくるんですけど、何なんですかこれ。こいつのルーレット利用できちゃうんだけど。結構ウィスキーのルーレットは上書きされがちなんですけど、まあ、そこはゼノシルバー合わせるのと、あとはマジでこの敵のルーレットを活用するのが大事になってきます。はい、でここはもう確定で距離からのウィスキールって問題ありません。万が一次ねルーレット来たら、そのルーレットを利用、来なかった場合はウィスキール利用で倒せるので、ここは確定打ちです。はい、一応ここでなんか下手に削りすぎて発狂入ったら嫌なんで、まあ、回狂消しと無効貫通の10コンボだけ含んであげて、まず殴ります。はい、これで一旦削り。なんか下手に発狂入って積みましたとかマジなえるからね。 OKOK、 そしたらラストですね。もうこれで倒していきましょう。まあ、ということで今回はですね、豪天を使って遊ぶ動画でした。いかがでしょうか。マジ豪天使うと簡単っすね、正直。これは難しいに値しないですね、こんなんは。めちゃくちゃ楽勝に勝てると思います。あのマジダントツで最適性だと思いますし、本当に強いので
まあ、ぜひ5点組める人はですねこちら使ってサクッとクリアしてあげてください。もう新称号とか新ダンジョンと思えないぐらい簡単だと思います。そのぐらい強いです。はい、でタイムに関しても一周ねこんな感じ、13分、早すぎで、しかもこれ多分早かったら12分とかで勝てるんで、もっともっと早くなるんで、今回火のコットン引いちゃったんでね、超クライムやる中でこのパズル力でこれなんで、多分もっともっと早くなるんでマジ強いです。まあ、ぜひ組める人は使ってみてください。チャンネル登録高評価お願いします。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。